これぐらいの薪を連続で燃焼させるためにはもうちょっと考えたいですね。ちょうど持ってる網がちょうどいくんですね。これでどうにはならないでしょう。こうしてこうして使い方はできないでしょうかね。この使い方、こんなことはできないでしょうか。今日は遅いので今度日を改めてやってみようかなと思います。こんな感じですね。いかがなもんでしょう。2個分を使ってます。これぐらいあったらかなりのものができそうな気がします。こんなことを考えるのはいかがなもんでしょう。自己責任でお願いします。
これが本来の使い方です。